関係ないんで、はい。すごいところ。すごい。本日はサウナ発達でお越しいただきありがとうございます。またご指名ありがとうございます。うちのサウナ施設は、土でできてまして、で土で作ることによって湿度がだいたい先ほど申し上げた約3倍あります。座面と側面が岩盤浴の効果にもなってまして、でサウナと岩盤浴のダブル効果で整うの2個先の発達というコンセプトでやらせていただいています。発達しちゃうんだ。はい、そうなんです。整えておいて、はい、でなんですけども、パラソルかお魚選べるので、取り外ししていただいてお好きな方をお使いください。おすすめはお魚なんですけど、一応スタンダードにパラソル用意してありますので、よろしくお願いします。はい、お魚なの。これは。これハンモックもチアもご自由にお使いください。はい。パラソルとお魚の見たこと。こちらにし、うちのサウナ施設のルール守れなかった方はこうなりますよっていうことでこの子いるんですけど、まだうちのサウナ施設ルールはないのでご安心ください。わあ。おお。こちらにあるお面のお顔たちは発達したものの慣れの果てというコンセプトでやらせていただきますので、ぜひご覧になってください。こちらは、地下水汲み上げている天然水の水風呂になります。で、そちらの畳の部分で上がっていただいて、そのまま整いスペースとしてご利用ください。でこちらの子が、うちのメインマ、もう一人のメインマスカットの発達くんになります。でご案内させていただきます。お案内される。おお、でこちらが先ほど説明させていただいた。発達に向けての意気込み的なものは、これからバージョンアップしてきます。伸びる。完璧です。完璧ですか。竹林さんの方は、あ、どうでしょうか。整ってきます。ライブ配信してらっしゃる。今いいか、ここいい、いいあれが。どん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 。あ、いい感じ。足にもいるこれ。あ、すでに仙人スタイルいますね、やっぱり。整うでしょう。どうですか、湿度温度など。湿度高いね。全然カラカラしてない。またね、作りが。岩野さんが今どこにいるかっていうと、天井と床に見えない。すごいことになってるね。大変なことに。じゃあ携帯が死にそうなので、そうですね。あとは整ってきます。そうです。やばいね。もうここに住んでる人みたい。毎回サウナ仙人みたいな。住んだら毎日手くなっちゃう。
あ、いい、いい、いい。あ、これ、無限水風呂。ちょっといいわ。歯衣も作んないように、水流作ってください。揺られてますね。やばい。オウム、オウム、オウム。あ、目を閉じて。揺れを、揺れを味わってます。これは迷子じゃないですか。楽園だな。それではサウナストーンに水の方を加えていきます。香りバジルはクロマスクの冷圧とも言われ、古代エジプトの女王クレオパトラが若返りを求めて愛用していたとも言われております。ハッカのような風味ですので、よりリラックスして楽しんでいただけると思います。1、2、3、4、5。はい、左行きます。おお、あ、いい感じだよ。すごくいい感じだよ。すごい質の絵が撮れてるんですよ。これは発達してるね。夢あるなと思ったね。20年早くまたこう。岩さんはタコスをむしゃぶり食ってますね。うまっ。メキシコ人もびっくりですね。うまっ。いやでもやっぱコロナになってからだいぶ変わりましたね。いろいろ変わったっていうか。竹林君もそう思う？いや僕はだいぶ働き方っていうか仕事はいろいろ変わりましたね。そうなんだ。やっぱもうコロナがなかったら、まあ、この YouTube 界隈のつながりとかは絶対ないし、うちらもね、多分コロナなかったら YouTube やってないですね。コロナあるからバッチコイ始まった。一番最初やろうってなったのは何ですか？青木くんにね、やってくださいよって言われて、いう話からだったよね。なんかもともと岩野さんを YouTuber にしたらなんか面白そうだなって思ったんですけど、前から思ったでしょ。絶対に初っ端から YouTuber なんて岩野さんやらないだろうから、とりあえずラジオ好きだって言ったから、ラジオぐらいからだったら、まあ、やるって言うんじゃないかなと思って、でたらなんかのこのこやるって言って、のこのこやるあれもね、コロナになった2020年の6月か、ゴールデンウィークぐらいの時。あ、ゴールデンウィークか。そうだね。そうそう、それで研究室でさ、仕事してる時に撮りましょうっていうか、じゃあやるかって言ったんだよね。まあね、それが今では2年目、2年超えましたもんね。いや、すごい。もう2000人ぐらいですもんね、YouTube に届く。もう、ちょっとね、届きそうだから、すごいですよね。岩野さんの才能って本当すごいですよ。他にないんですよ、岩野さん的なスキルを持った心理学者。喋るのはね、上達したと思う。喋らせてくれた俺はいくらでも喋るけど、喋るのが好きになってよ、この中で。
まあ、それすごいですね。だサウナでこんな悠々としてるイメージなかったの、うん、ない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 。だからすごいうまっ。うまっ。焼きそば。うん、食べる。まあ、うまい。ソース強いっすね。うまい。とか YouTube とか SNS とかいろいろやってるよね。まあでもそんなにやってないですよ。まあその Twitter はただずっとあの息を吐くようにつぶやいてるだけで。Twitter のあの息を吐くようなツイート数半端ない。その YouTube とかはそれこそ全然そんな頻度でやってないし。うん。呼ばれてゲスト出ること多いじゃん。まあ、宮川レディオぐらいですよ、ね、宮川レディオもそうやな。出演回数すごいっすね。いや、ほんとね、今野さんより出てるじゃん。出てる出てる。でも宮川さんとまだね、俺はリアルでまだ一回もあったよ。私もないっすね。俺もない。あ、そうなんすか。あの界隈、松崎先生しかないっすよ、ね。あー、そうだね。あ、高坂先生あった。あ、高坂先生。お疲れ様です。すっぺー。レモンサワー。レモンサワー。レモンサワーです。はい。美味しいです。美味しいです。今サンマ来ます。サンマ。秋といえばサンマです。最高。この間のなんかラジオかなんかであれです。あの時もさ、青木くんにさ、秋といえばサンマって一発当てられた。俺すごい怖かったんだから。君のことは一つも当てられなくてさ、これなんやねんって思って。やっぱりサンマ頼む。いや、お疲れです。ああ、そう、私もお疲れ様です。大分に戻ります。悲しそうな目をして。楽しい時間でした。そうです。